はい、どうも、たくみです。プロスピエースやっていきたいと思います。はい、という感じで、今回なんですけども、S ランク契約書をね、引いていこうかなと思います。前回のイベントの、なんだっけ忘れちゃった。あ、球場飯の、S ランク契約書が、手に入りましたんで、引いていこうかなと思います。今回は、なんか結構やったような気がするな。4000は行ってなかった。3500ポイント。2800で S ランクだったんだけど、なんか知らないけど、結構やってたっていう。まあ、食材が余って、いろいろ作ってたら、こんぐらいになりました。まあ、正直、まあ、球場飯は、結構まあ、いいイベントだと思ってたんだけど、前まではね、特殊能力とか。まあ、今もいいイベントだとは思うんだけど、前はね、特殊能力とか、全部マックスにしてなかったから、特能がそこで上がったりして、2とか3とかになってたりしたんで、まあ、いいかなと思ってたんだけど、最近はもう特殊能力全部マックスにしてるから、今、育成中の、今後リーグオーダーに入ってくるような選手とかだったりしたら、まあ特殊能力上がったりするけど、まあそこがもうコラボ達成しちゃったら、もう特殊能力も上がんないし、特訓レベルもまあもう基本マックスにしてるから、経験値もらえるだけみたいな。まああとは特殊能力つけるアイテムがたまにもらえたり、みたいな感じで、なんかあんまり前に比べたらなんか美味しいイベントじゃないな、みたいな。個人的にね、こう、特殊能力マックスにするようにしてね、なっちゃったかなって感じ。まあ経験値もらえるのも十分ありがたいけどね。まあ今後最強決定戦も来るし、まあそれまでに育成できてない選手を、まあ、ストックの経験値で育成とかしたりねできますから、まあ全然いいんですけど、とりあえずまあ引いていこうかなと思います。まあ今回これだけ引いてサクッと終わろうかなと思います。一応ライトが追加された後なんで、まあ、鈴木誠也選手とかが出てますが、まあ僕はセレクションの方で持ってますんで、まあいらないかな。他で言うと、まあ中継ぎかな。あと他は、なんか、パッと出てくるところはないかな。まああとは菅野選手とか、まあ山口俊選手だったりとか、まあ球種が多くて、まあ球威型にできる、まあ球 A あったりするような選手が欲しい。いきます。はい。まあ、球型、まあ、球型じゃなくてもいいけど、まあ、変化球が多い選手がいいかな。うん。まあ、あとは金子千尋選手だったり、大野雄大選手、鈴木大地選手の、まあ、S ランクで、幻突を目指す。頼む。おお。マジ。いや、これありがてえ、これは。これはめちゃめちゃ嬉しい。柳選手、ありがとうございます。いやー、やった、これは。これは嬉しいな、俺。A ランクは、まだ、一つか二つぐらい、しかないんで、突1か2ぐらいしかできないんだけど、こっちは持ってないかな。前回のシリーズ1は持ってんのかな。こっちまだ出てない、あ、出てるか。出てるけど、僕は出てないと。はい、柳選手ですね。まあ、アニバでも出てたんですけど、まあ、アニバの時は取らなかったんで、いやーこれありがたいね。アニバだったら確か、球威制球80のスタミナ77みたいな感じができたのかな、称号で。まあだけど、普通の方だと、まあ制球球威、両方プラス3っていうのはないので、まあそれができないかなっていう感じ。多分できたよね、アニバだったら。うん。できるんだけど、まあこっちはできないと。まあただね、球威型で、まあ球威か制球どっちかね、80乗せれて、ねえ、まあ、球威80乗ってたら全然、ステータスもいいしね。球種もあるしね、普通に。6あるから、まあ、超変幻の平均はあるから、いいんだよね。まあ、リーグでね、まあ、使うかって言われたら、まあ、多分使わないかなとは思うんだけど、現状ね。まあ、幻突も足りないし、まあ、他に、ね、ステータスが高い選手、使ってるんで、まあ、使うか使わないかで言うと、まあ、現状は使わないとは思うんだけど、まあ、今後、まあ来年以降ね、まあ使えたりしますし、中日純正としては、まあ、先発があと一人欲しかったなーっていうところで、ここのね、柳選手が出たということで、いや、これ嬉しいな、左右のエースが、ここ直近で、どっちも出るっていうね、大野選手と、柳選手と。これでね、中日のね、先発が、松坂選手がいて、小笠原選手がいて、柳選手、大野選手で TS の吉見選手がいるという感じで、
まあ全員極みってわけではないんだけど、とりあえず先発の駒が S ランクで全員揃ったっていう。まああとは中継ぎがちょっと揃ったりしてくれたら、まあとりあえず S ランクで揃う。まあシリーズはね、だいぶ昔のやつとかもあったりするんだけど、S ランクで最低限ちょっとね、オーダーを染めたいなっていうのがあるんで、まあそこを考えたら今回の柳選手めちゃめちゃ嬉しいです。はい。まあ今回のシリーズではちょっと難しいかもしれないけど、今後のシリーズね、また来年とかね、S ランク出たらね、まあ全然オーダーとか入ってくる可能性あるから、いやーこれは普通にめちゃめちゃいい神引きでした、僕からしたら。はい、という感じでもう終わろうかなと思います。いやーほんと、良かったとしか出てこないです。はい、という感じで。最近の皆さんの S ランク契約書の引きとか、よかったらコメント欄でお待ちしております。はい、という感じで以上、たくみでした。じゃあね。